皆様こんにちは。今日は切って混ぜるだけの簡単なかきサラダを作りたいと思います。柿の皮をきれいに剥いておきます。それを一口大に切り、この時に種なしの方が楽です。次にきゅうりの皮を少し剥き、両端を落とし一口に切ります。ブロッコリーでも大丈夫です。ミニトマトも半分に切ります。大きなトマトでも大丈夫です。レタスも小さくちぎり、それらに塩、胡椒を振り、マヨネーズで味を調え、よくかき混ぜて、器に盛り付けます。柿が甘くなりとても美味しいです。